どれどれ今日の俺は昨日日比野さんの走りを見てきたから目がちょっと超えてるかもしれないんで厳しめになるかもしれないですけど大丈夫ですか？勘弁してください今日はなんか乗れてないっす。残りが作れない。なんですか、天 PX の悪口ですか？いや絶対の選択です3話じゃないとダメですか？うん、意識した方がいいですよ。ちゃんと感じて。だから意外とヤシの木は車の動きを待ってカウンター当ててますもんね。ほら先に当てようってそうカウンターを先に当たってる。当たってるというか当てすぎ一気に最初に。ほらヤシの木はほらちゃんと横に使ってるでしょ、フロントタイヤを。逆に意識してしすぎてるんじゃないかなっていう気がします。ほらババンってなる、ババンババンってなってますほらこっちはちゃんと待ってるんですよね。右と左で違うということはないんですよね、動きが。ちょっと足曲がったのかもしれない。いやその操作の反応ですよね。俺自身だって。俺自身がそうなのかもしれんですね、右利き。俺自身かな。俺自身じゃないんですか、もしかしたら。だから右コーナーに対してだったらこっちは合わせていくでしょ、ちゃんと横に使うじゃないですか。ねじれていくのをちゃんとフロントタイヤを横に使ってこうフロントもねじれさせて車全体をねじれさせてるけど、こっ
じゃあババンそうだったらそうなってしまう。だから外に頭が来るじゃないですか、はいそうそうそう、こっちはほら後ろが回り込んでくるでしょ。回ってくるもういいんですよね。でも右抑えるってなった。切り込み、モーションのところでのステアリング操作がこっちはここがちゃんとできてますよね。ああ、そっか。意識した人が勝つな。ここをちゃんと、そうそうそう、だから左モーションの時に左にこう G が行くのをフロントタイヤもこう横にとどめてあげるのをしてあげないと、右に引きずられて左にそれが移っていって左に引きずられるっていう流れのところを使わないといけないですよね。ここをちゃんとほらモーションのところが横に使ってないでしょ。はい。ただハンドル形だけなんかしてる感じ。でもこっちはちゃんとほら今失敗したあそこでいつも右にちゃんと引きずってるんですよね、モーションの時に。寒いですもんね今日。ここそうそうそう、もうちょっと切りすぎかな。流れが作りにくいんでしょうね、ストレートが長いから。ああ、確かに作り始めというか。もうちょっと大きくストレートを使ってみたらどうですか。道幅いっぱいいっぱいぐらいの気持ち。こうそうそしたらここと同じような流れになりますよね。こっちはほら右に遠心力あるのをここでほら使ってるでしょ。いきなり右に引きずる左に引きずるってできないんですよね。その手前からこっちちょっと残念縦に使ってましたね、完全に転がしてましたね。今のアクセルも足りなかったし、そうだからおそらくそのストレートの長さが短いじゃないですか。だからつながりやすいでしょ、1部屋から。ここは一旦ちっちゃい R から出てきたところでもうストレートになるから、ここから作ってそうでいけばいいですよ。お気に作ってもでまずやってみたらいいと思いますよ、分かりやすい。だからここと同じような感じのイメージで入ってくれば。これヤシの木の先のあっちのヘアピンに行くところとか使えてますもんね。このコーナーから流れをそうああ映しきらんかった残念途切れた。アクセルをもうちょっと意識した方がいいですね。はい。
一定になってしまってるから、右後ろも立ち上がってきたと、こっちはほら意識しとるでしょ、アクセル。こっちあそこはめちゃくちゃいいです。一緒です一緒です。リアタイヤにでこう駆動でこうリアをとどめてあげないとフロントも横には流れていく、なんていうんですかね、引きずっていかないので。そう今みたいな感じでやってみましょう。ドリフトになってやっぱり何が一番違うかというと、車としてこう右にハンドル切ったら右に行くわけでもなく、右じゃない右に行くっていうだけではなく、アクセル入れたからといって前に進むかっていうわけじゃない、要はもうそのなんて言うんでしょうね、車としてグリップで走る時の感覚じゃない感覚も使わないといけなくなってくるので、全然違う感じの。まあ意識しとくと多分あってなるような気がしますけど、ね、はい、やっぱりその立ち上がりからのアクセルはこっちのストレートでも同じように意識することが大事でしょうね。駆動が後ろしかないからですね。何やってるんですか宮本さん。ちょっとなんかプロポン調子が悪いけど俺の 4PK スーパーと解雇してあげましょうか。延長してきます。ちょっと新しすぎるんじゃないですかね、プロポが。多分俺の経験値には足りてないプロポを解雇してあげますよ。いやでもですね、ちょっと全然いいですよ。俺は全然いいですよ。いや俺がダメです俺がダメです。いやそんなこと言えるのかな、奥さんに言おうかな。いやダメですダメです。えらい悪いですでもさっきよりは何をしたんですか結局。ステーリングのところのスプリングをちょっと緩めて、戻りがめっちゃ硬くて、硬かったんで、反応が早かったんじゃなくてスプリングが硬くて、力入れる、入れにゃんっていう感じだった。だいぶ変わったんじゃない。これで優勝の走りができるわけですね。変わらんかもしれない変わらんかった時はもうプロポを俺の 4PK スーパーと解雇しましょうどうですか。でもなんか滑らかまあでも確かにさっき言ったじゃないですか、なんか硬いっていうか、カクカクしてるって、そういうところでしょうね。よかったですね、プロポ買い替えなくて済んで。滑らかになった動きが。
明らかにステアリングの動きが滑らかになってますね。そうやっぱ反応が、こう力入れんで曲がるけスッスッスッってやっぱ流れていく感じは。そうですね。前のプロポって何年使ってたんでしたっけ？今俺が中古でもああ、じゃあもうその下手って柔らかくなってた分もあるんですよね。その可能性が一番柔らかかったな。そういうとこ誰も教えてくれないですもんね。そうっすね。全然違う。っていうことはスロットル側もですよね。硬いのかもしれない。なんか調整してスプリングがいろいろあるみたいなんで、それか俺のと4年ぐらい交換しといてくれる。ちゃんとへたらせてあげますけど。無料でへたらせてあげます。どうですか？いやー、いいですよ。いいかなとは思うんですけど、全然違う。この辺のほらちょっとなんていうんですかね、戻していくところとかの動きがさっきカクカクカクってなってましたもんね。新しいのでいろいろ経験しないと。そうっすね、全然わからない。日々勉強ですね。立体的に撮ってみる。そう、立体的に。返しやすい。ちょっと立体的に撮ってみる。返しが。なんか一生懸命なんかカーブがどうのこうのとか言ってましたけど。そこじゃなかったみたいですね。根本的なところが違った。まあでも昭和の人には分からないですもんね、新しいものは。はい、俺アナログ世代なんで。ですよね、しょうがないです。なんかスムーズになりましたね。車の動きが。アクセルもなんかしたんですか？アクセルしてないです。ステアリングだけ。はい。アクセルちょっと間違ったら怖いなと思って。アクセルステアリングだけでこんだけ変わったんだ。そうでしょうね。反応とかそういう問題よりももう動かす。そうですね。そこからかな。そうですね。動かす根本的なところなんで。まあでもカウンターは相変わらずババンってなってますけどね。ババン。ババン。早く当てすぎるから飛び出すんですよ。ちょっと待ってみてくださいよ。スピンしてもいいので。そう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 。今のは早く当てすぎたから飛び出したでしょう。でも基本的にはジャイロが反応するので、そうどっちかっていうとそれを抑えてあげるような感じの操作になりますよね。それずっと意識したんですけど。
だんだん意識せんくなってる。そうですね。するとどんどん先にカウンターが当たって、外にどんどん飛び出してしまうですね。はい。